はい、皆さんこんにちは、アシスタント松井です。かなえです。はい、はい、今日はですね、はい、よう喋れますよ私は、うん、はい、滑らかだね、うちが。はい、というわけでですね、はい、まあ夏真っ盛り、うん、まあ、今年も暑い、来年もきっと暑い、うん、ずっと暑いですね。今年は梅雨明けですっごい暑いですね、本当に。所長、暑いの苦手ですか？うん、あ、そうなんです。どっちもどっちかな、暑いのも寒いのも。私暑いのめちゃめちゃ得意なんで。そうなんだよ。全然なんともないです。もう暑ければ暑いほど楽しい。先日ですね、はい、あの友人から子供が浴衣を着るので、うん、あの暑さ1日着てるから暑さ対策をどうすればいいって言われて、うん、だから私暑いの平気だからあんまり対策とかよくわかんないんですよね、うん、でまあ周りの人とかに聞いてみたらどうやってるんだろうっていうのもまあ気になったのが一つと、うん、あの地元で花火大会があって、うん、花火大会に行ってた時に浴衣着てる人がね、うん、まあ、いっぱいいて、みんなどうしてるんだろうなと思ってたんですけど、はい、まずですね、我々が、はい、あの浴衣着て、まあ、普段何を持って涼を感じているかっていうので、うん、ちょっと社長も持ってきてくれって頼んで。社長は何ですか？もううちわですね。まあでも普段からね、うん、割とうちわで。扇子より ね、 私扇子ですね、やっぱりこのうちわの方がよく仰げるからね。ただですね、あの女性ってうちはそれ社長邪魔だなってなったらどこに、まあ、この時にね、後ろでシャッて、ね、これね、うちはって意外と女の人って、私も今ちょっと打ち合います、これ刺すのね結構大変なんですよ、上まで。ってなるとやっぱ扇子の方がここ刺せるので、うん、すごい便利で、うん、まあ、なんやかんやもう扇子はあれもこれもいろんなもの持って、なるほど、やっぱり行くんですけど、あ、まああとはもう普通にうちわとかね、うん、盆踊り行ったら、これこの間のその地元のあの花火大会の時に100円でわざわざ買ったんですよ。このサイズちょうどいいと思った。いや、これだから寄付ですよ、寄付。うん、寄付です、寄付です。このサイズ感がいい。うん、邪魔にならない。うん、と思って。カバンにも入る。そうなんですよ。で、あと今日ちょっと社長に持ってきてもらったんですけど、これ。これです。この、なんていうんです？なんたらファン。みんな、なんとかファン。もうこれ持ってる人が圧倒的に、多分まあ洋服でもそうだと思うんですけど、みんなこう、ここでその扇風機を持ってる、浴衣着てる子みんなそうです。家にあったけど、これ100円なのかな。100円では売ってるのは見たことないかな。寿司ですか？うん、寿司けど俺これでいい。え、そうなんです。私も別に今これでいいけど、なんかまあね、若い子はみんなこれ持ってたりとかしてるので、うんうん、皆さんこれを持ってた。で、あの友人たちがどうやってるかっていうと、うん、アイスノンとかをね、この帯のところに入れといたりとか、うんうんうん、あとはあのまあやっぱタオルは中に補正としても巻くんですけど、うん、それもしてないと汗かいてここがすっごいね、うん、かぶれちゃったり、私もまあそうなんですけど、うんうんうん、そうしたりとか、首の辺とかはまあ女の人はしないよね。男の人だったら手ぬぐいみたいなしたりとか、ね、ああそうですね、うん、まあでもあのあれですよ、やっぱりハンカチとかね、そういうタオル、私なんかも汗めっちゃかくなるタオルですけど、今あの会社、うちの会社で非常に流行ってるガーゼ手ぬぐい、このガーゼの手ぬぐいなので、うん、肌触りがすごい気持ちいいみたいな。でこういうのを一個忍ばせると ね、ここら辺薄いのでタオルとかよりも、うんうん、こうピュッて忍ばせておくと汗もまあ拭きやすいですね、いいかもね、うん、っていう感じなんです、ね、そうなんですよ。で首にそれこそ巻けるサイズ、うんうんうん、いい感じですよね。で私は逆に、だからその皆さんがどうやって涼を取っているのかが気になって仕方がない。浴衣着てる時に暑さ対策って皆さんどうしてるんですか？なんかいろんな人たち、 YouTuber の人とかもいるでしょう、皆さんみんなどうやってるの？気になって気になって、下着が涼しいのにするとか。あ、まあそれもしますね。うん、で汗またかかないように捨てて履いたりとかね、うん、そういったことはまあするかなと思うんですけど、ちょっとですねそこが非常に気になって、まあ我々はもう原始的に内輪か扇子だっていうのがよく分かったと思うので、皆さんがどういう風に涼を取ってるのかぜひ教えていただきたいなと思ったというような動画なわけです。今年の夏もですね、随分暑い日が続きそうなので、まだまだずっと暑いと思います、はい、とはいえ皆さん浴衣を着て出かけてください。そしてどうやって涼を取ってるのか、ま、教えてくださいね。ぜひ、はい、はい、教えてください。ありがとうございました。